方は20万年しか生きてないまだこの頭になってるから。この頭ってどういう頭かっていうと、言葉を使えるようになる。そうですね。人以外の動物はまず絶対言葉を使いません。じゃあ一体何が始まったんだろう人でっていうのを、私この間遺言っていうのを書きましたけど、まだ生きてるじゃんとか言われてましていや死にそびれてるって言ってるんですけどそれでまあ具体的にはそれですね、普通の生活は今や本当に都市になってます。でこれを実はこれは日本だけではありません。今全世界の8割の人が都会に住んでると言われてます。で都会に住むという意味はさっきから言ったように頭の中で暮らすということであって、頭の中で考えたようにそうやって暮らす。そうするとそこで一番割を食うというか面倒見てもらえないような体なんで、なんとなく分かってるんで、皆さん運動不足とかなんとかとか体のためとか言ってですね、いろんなことをするわけです。でそれ昔そういうものあったかって当然ないんで、なぜないかって言ったら使ってたからですね。これを無理に使っても多分ダメで、私その無理に使ってる典型って家って言えばまあ差し障りがあるかもしれませんが、典型がオリンピックですね。皆さんオリンピックでメダル取れます？つまりあれは普通の体の使い方じゃないでしょ。でそれをうっかり若い人がいいもんだと思ったらどうでしょうね。あそこまで極端に体を使うこと、そうでしょ。あれ普通の体の使い方じゃありません。それ私は介護学やってた一応知ってるつもりですけど、介護学の教科書には人の筋肉の絵が描いてあります。嬉しいですね。いいでしょ。例えば言い方悪いから皮を剥いたら下に筋肉出てきます。筋肉をきれいに出してね、絵にする。そうするとどこの筋肉はどのくらいの大きさって決まってるじゃないですか。決まってるんですよ、ね、そこにその教科書の絵にオリンピックの選手を使うかって私なら使いません。これは普通の大きさではない。この筋肉はピアニストも使いませんよ。ピアニストの手首の太いですからね。これ教科書に載せるのは標準の人です。その標準の人ってそれじゃどういうふうにしてできてきたの？普通の動きをして普通に暮らしてきて出来上がってくる体はそういうあるプロポーションを持った筋肉なんです。で収まってます。僕知ってる中で武道家に河野さんって河野人の人ですけど、相当変わった人ですけど、この人は昔の古武道と言ってます。そういうのやってる人ですが、あの人はよく上半身裸で何度見てますけど、あれは教科書に出しても大丈夫です。つまりそういうことをやっていると体をバランスよく使っているので、どっかの筋肉だけ大きくなるってことはありません。水泳選手そうでしょ。肩幅が僕の倍ぐらいありますからね負担に言うと案外そういう体から見る見方ってあまり今はもうしない。